こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。ムンジェイン大統領の任期が終了し、数々の功績で韓国が崩壊へ向かっていますが、大統領退任した今、数々の疑惑に捜査のメスが入っていますが、任期5年間に生産された大統領記録物のうち、最長30年間公開できない指定記録物が2倍に増えたようです。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。ムンジェイン元大統領の任期5年間に生産された大統領記録物のうち、最長30年間公開できない指定記録物が前政権の時より2倍近くに増えた。行政安全部はムンジェインの任期中に生産された1116万件の大統領記録物が大統領記録館に移管されたと明らかにした。大統領記録物の全体件数で見れば、4年3ヶ月で任期を全うできなかったパク・クネ元大統領の時、1106万件と比べて大きな差はない。今回移管された記録物は大統領記録物管理法により、大統領秘書室、国家安保室含むと、大統領警護署、雇用委員会をはじめとする大統領の諮問機関27カ所で5年間生産し受け付けたものだ。故安倍は記録物の漏れを防ぐため、移管作業はムンジェインの退任1年前から進めてきたと説明した。パク元大統領の任期時、20万4千件余りと比べて2倍程度に増えた。秘密記録物も2000件だ。公開される場合、国家安全保障に重大な危害を招いたり、プライバシー侵害、政治的混乱を引き起こす恐れのある指定記録物は、最長30年間公開しないこともあり得る。ただし、国会在籍議員の3分の2以上の賛成議決があったり、高等裁判所長が重要な証拠に該当すると判断し、令状を発行する場合に公開が可能だ。イ・ミョンバク元大統領の指定記録物は26万件、ノ・ムヒョン元大統領の指定記録物は34万件だった。それではネットの反応です。もともと過ちが多ければ隠すことが多いものだ。今まで捜査扇動をしたことを考えると鳥肌が立つ。文政権がパク・クネ政権の記録物をある日、偶然キャビネットで発見したようにすればいい。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録、高評価お願いいたします。また次回の動画も見てくださいね。